釣りおばです。今日はワカサギ釣りです。めっちゃ寒い。マイナス10何度だっけ ?13 度です。はい。ただいま氷の上を歩いております。ポイント探索中です。やっぱ分かってる人はみんなこの辺に来るんですよね。何もやらないという。これ、はい、しんちゃん、はい。パワーあ、これやんないとおばたさんがやる。はい、パワーあ、ちょっと早い。早いっすよ。立ちましたでけえ。終わり。はい、設営完了。スタート。はい、じゃあ。すごいね、そこね。そこはね、こっちがどうかは分あれ、グレーの方に入ってる。飲めそうだ。
するときは遠目で。穴に向かってする。ちょっと黄色くね、これ。ミネラルはちょっと豊富になると。塩分は多分ないと思う。糖尿病じゃないから。池田さんがちょっと。池田さんはそういう系な。あ、ごめん、しんちゃん。大丈夫です。帽子の落下しそう。下帽子を固定しとくところがないんだけど。それでした。2台ね。旅立ちた。
いるよ。嘘。これ通んないのこいつ。嘘。当たりやった。